糸の出来がいいと塗装意欲がめちゃくちゃ上がるってことで、どうもプラミンです。はい、ということで今回の動画はこちらの HG マイティストライクフリーダムガンダムを全塗装で闇落ちさせていきたいと思います。そう、闇に落ちろキラヤマト、その世界線をね僕が作っていこうじゃないかということで、早速やっていきましょう。はい、ということで早速作っていくんですが、今回なんですけど、このキットクオリティがいかんせん高いので、簡単にいろんな箇所を処理して、あと気になるポイントもあるので、そういったところを潰しながら全塗装だけで制作していきたいと思います。じゃあね、まずやっていくんですが、でまずカラーリングとしては闇落ちってことで、黒をベースに僕の大好きなモノトーンで塗装していきます。まあストライクフリーダムって言ったらこの関節の金色、これがねかなり特徴的だと思うので、本体はブラックで関節とかアクセントカラーはゴールドで塗装していきたいと思います。でまずは本体の加工からやっていきましょう。まずこいつのめちゃくちゃ気になるポイント2つあって、この首のジョイントがはちゃめちゃに緩いっていうところと、腰部に取り付けてるビームサーベルがこんな感じでめちゃくちゃ取れやすいっていう2つのポイントがあるので、ここをね軽く直していきます。まあやることは両方緩いだけなんで渋くしていきます。加工に使っていくのはこちらダイソーの滑り止め液です。これねめちゃくちゃ便利で、今度ねこれ単体で動画にしようかなって思ってるぐらいめちゃくちゃ便利で、まあ使い方は単純。パーツを渋くしたい箇所にそのまま滑り止め液を少しだけ乗せていきます。こんな感じ、マジで大雑把で大丈夫。そしたら乾燥するまでちょっと待ちます。でこっちのレールガンの上側にも乗せていくんですが、ここはちょっとそのまま乗せるには狭いので、爪楊枝に軽く滑り止め液を取って全体的にこう軽く塗っていきます。で乾燥するとこんな感じでしっかりと渋い関節になりました。これ可動箇所で緩くなってる場所があったら簡単にね塗ってあげるだけで渋みを出せるのでめちゃくちゃおすすめです。そしたら続いて本体の軽い回収やっていきます。まずは頭部ブレードアンテナのシャープ化。まずは安全フラッグをニッパーで切り飛ばし、僕はねいっつも軽く残して切ってます。そしたら軽くフラッグが残ってる部分をヤスリをかけて整えていきます。はい、整えてみるとこんな感じ、すごいしっかりシャープになりましたね。これをこっちのホワイトの方のブレードアンテナも整えていきます。はい、シャープ化完了しました。これだけでマジでめっちゃ印象変わるんで超大事。そしたら続いてこちら日本刀の仏の御霊 HG っていうこともあって刃の先がねちょっと丸くなってるので、ここもね同じくヤスリでがっつり削って整えていきます。はい、シャープ化完了するとこんな感じ、めちゃくちゃ鋭い刀って感じになりました。でちょっと悩んだのがこの仏の御霊の造形なんですけど、バンダイがすごくて、この刃の部分はこんな感じでねめちゃくちゃツヤになってて、こっちの上の方はツヤ消しになってるっていうね二段構造になっててめちゃくちゃすごいんですけど、これちょっと塗装するのもったいないかなって思ったんですけど塗装します。そしたら続いて本体に少しだけある合わせ目を消していきます。なんですけどこの制作今回ちょっと時短でやりたくて、なんでかっていうと今週なんかめちゃくちゃ雨降るらしいんですよ。塗装ちょっとしにくいなと思って、なのでちょっとね雨降る前に塗装全部やっちゃおうと思うので、今回はちょっとスピード重視でやっていきます。なので全部の合わせ目はこちらのガンモを使用して段落ちモールドを作っていきます。これこないだ買ったばっかで使うの2回目なんですけど、実はねこれを初めて使って制作する動画も作ってるんですけど、こっちの前振りの方が動画出すの早くなると思うので2回目使用する方が先に動画上がります。使い方は簡単。合わせ目を消したい箇所に段モを沿わせて、もうそのままこうやって引くだけで段落ちが作れるんですけど、これねマジで便利。今までね別の方法で段落ちモールド作ってたんですけど、初めて段モを買って使ってみたらマジで感動しました。僕は基本的にプラモ制作の時全てにおいて楽をしたい人間なので、もっと早く買えばよかったなって思いました。そのぐらいめちゃくちゃ便利。何回か刃をこするだけでこんな感じでね綺麗な段落ちが作れるので、これを合わせ目全てにやっていきます。はい、全体に段落ちモールドを作り終わりました。こんな感じで綺麗にね全体段落ちになりました。でここ段落ちにしてよかったなって思ったポイントは、ここのね下の側面がもともとキットで段落ちになっていたので、そのままつながって綺麗なモールドになったんで、これ正解でした。で残りこの肩の合わせ目とプラウドディフェンダーの全体の合わせ目も消していきます。はい、じゃあ続いて段落ち処理が完了
了したらモールドの彫り直しやっていきます。使用していくのはこちら BMC タガネ量産型の 0.2mm。 このタガネも今回使うの2回目で、1回目の使用感はね、さっきのダンモと同じ動画で使ってるので、そちらはちょっとお楽しみにお待ちください。でなんですけど、これちょっと時短制作したいので、全体ね、もう全てのモールドを彫ってるとあまりに時間がかかっちゃうので、もう本当に目立つモールド、こういう側面とかこういった前面とか、そういうね目立つポイントだけに絞ってモールドの彫り直しやっていきます。やることは本当に簡単。モールドにタガネを沿わせて、そのままスーッと引いていくだけ。この作業を繰り返して彫り直していきます。はい、モールド彫り直し完了したんですけど、ここちょっと目立たないですね。でもこんな感じで全体にモールドの追加をしていきます。モールドの彫り直しが完了したら本体加工のラスト、こちらのヤスリを使って表面処理していきます。なんですが今回は時短制作、もう全体にかけてると時間がかかっちゃうので、こういった目立つゲート跡の部分や、ここの目立ってるパーティングラインとかね、こういった部分を消していきます。まず400番でこんな感じでパーティングラインが綺麗に消えたら、続いて600、800、1000番と番手を上げながら傷を消していきます。もうガンプラ制作ってなんだかんだヤスリがけしてる時間が一番長いんじゃないかなって僕思うんですよね。今回はかなり軽めな制作なのでヤスリがけの時間も短いんですけど、やっぱがっつり改造して全塗装してってなると、全パーツしっかりヤスリがけしてエッジ出しとかもしたりして、もう本当にとんでもない時間をヤスリがけに費やすっていうね。ってことでこんな感じでめちゃくちゃ綺麗にパーティングラインが消せたら、逆の太ももとか他のパーツのゲート跡とか全部処理して塗装やっていきましょう。はい、それじゃあ早速塗装していくんですが、今回のコンセプト、闇落ちのモノトーン×ハイライトカラーなので、いつも通りまず本体外装を黒サフで塗装。マジで黒サフは僕の大好きなモノトーンカラーにめっちゃ有効だし、何よりサフで隠蔽力が高いし発色がいいから、ラックの部分気になんない時はマジで全部これで塗ってる。あと黒サフ吹いてて何が楽しいって、マジでパーツの色の変わり方がすごい分かりやすいところ。このホワイトのパーツに黒を塗ってる時とかもろ分かりやすくて、もう塗ったそばから色が変わっていく感じがね、今塗装してるなって感じでめちゃめちゃ楽しいって感じで、本体外装大部分はこの黒サフで塗装していきます。でいつもやってるんだけど、持ち手をつきにくいパーツは厚紙に両面テープを貼って、そこにパーツを貼り付けてこんな感じで塗装するとめちゃくちゃ綺麗に簡単に塗装できます。なんなら普通に一個一個塗装するより全部一気にバーって塗れるんで、なんなら楽っちゃ楽なんですよねこれ。続いて本体のアクセントカラーゴールドを塗装していきます。こういったもともと金色のパーツはそのまま塗装していくんですが、本体アクセントカラーとしてもともとこうやって色がついてるパーツに関しては、先ほどの黒サフを1回吹いてからゴールドを乗せていく。でこの黒サフを吹いた上にゴールドを乗せると、そのままゴールドを吹くよりちょっと重みのある金色になって、すごいこれね好みなんですよね。もともとのゴールドのパーツと比較してみるとこんな感じ。なんかこうめちゃくちゃ高級感のあるゴールドに塗装できます。これめっちゃ好きで、もともとゴールドのパーツは本当にそのまま吹いていくんですが、吹いてみるとこんな感じ。さっきの黒サフの上に吹いたゴールドよりちょっと軽めなゴールドになって、この黒サフ吹いてるのと吹いてないのでめっちゃお手軽に2種類の金属表現ができるっていうね、逆にサボることでかっこよくなるっていう、なんかマジックだね。そしてビームライフルの青いラインもゴールドで塗装していくんですが、ここはね色分けしていきたいので、ラインに乗る部分だけゴールドを吹いていきます。続いて本体外装グレー部分はメカサフライトで塗装。先ほどのビームライフル外装もグレーで塗っていくんですが、ここのマスキングで使うのがキットに付属してるホイールシール。こんな感じで貼り付けたら、その上からそのままグレーの塗装を吹いていくだけ。ここが綺麗にできるかどうか、塗装が全部終わったら見ていきましょう。続いてスターブライトアイアン。これはビームライフルとか普通の御霊とか、あとスラスター部分とか武装類をメインに塗っていきます。そしたらラストクリアゴールド。クリアゴールドは本体付属のプラスチックシールに吹いていきます。ここもねやっぱゴールドのラインにした方がかっこいいと思うんだよね。はい、ということで塗装完了しました。ってことでこの付属のシールでマスキングしたビームライフル剥がしてみましょう。さあどうなってるかな。おっとこれは気持ちいいやつ。
やっぱこの付属のシールマスキングはね、マスキングシールを切る手間とかがないんでめちゃくちゃ楽。はい、剥がし終わるとこんな感じ。めちゃくちゃ綺麗にマスキングできましたね。めっちゃね綺麗な一本線になってます。ってことで続いてはこちら墨入れ塗料で墨入れやっていきましょう。モールドに墨入れ塗料を流し込むパーツに塗料を流し込んでみるとこんな感じ。ゴールドの部分はね結構明るいパーツなので黒色の墨入れ塗料が映えますね。でそしたらこちらのエナメル溶剤で拭き取りやっていきます。このフィニッシュマスターにエナメル溶剤を染み込ませてはみ出た部分を撫でるだけ。はい、めちゃくちゃ綺麗に消える。この工程ガンプラ製作の中でも上位で好きな工程ですね。気持ちいいよね。はい、墨入れしてない方と比較してみるとこんな感じ。このねモールドのくっきり出てる感じが最高で、墨入れが完了したら続いてこの付属のシールをプラウドディフェンダーに貼り付けるのと、機体各所のセンサーにこのダイソーの装飾テープのゴールドっぽいやつでねシール貼り付けで色分け再現やっていきます。このテープねこないだのライフリ改造で使った時にめちゃくちゃ気に入ったんで今回も使っていきます。装飾テープ貼ってみるとこんな感じ。このテープマジでね光の反射具合が半端ないんですよね。100円なのでおすすめ。じゃあ続いてみんな大好きデカール貼りやっていきましょう。で今回ねちょっと新しく筋彫り堂さんのロボデカールっていうのを買ってみたのでこれ使っていきたいと思います。使いたいデカールを切り出して水につけて濡れたスポンジの上に置いておく。そしたらデカールを貼りたい箇所にミスターマークセッターを塗布してデカールを乗せる。そしたらフィニッシュマスターで余分な水分を拭き取ってこれで貼り付け完了。筋彫り堂のデカールも貼ってみるとこんな感じ。かなりねメカニカルなデザインでこれめっちゃかっこいいですね。でデカールを全部貼り終わったらこれにて完成です。はい、ということでこれにて完成しました HG マイティストライクフリーダムガンダム闇落ちカスタムバージョン。いやこれめちゃくちゃかっこいいですね。闇に落ちろキラヤマトのセリフを聞いて本編見てからこの前振りキット手に入れたら絶対これやろうって思ってたんでもう最高ですね。あと本当に今週はねもうずっと雨の予報だったのでマジで完成まで丸1日で作りましたね。マジの突貫工事。それでもね結構かっこよく形にできたからいいんじゃないかな。それにしても最近出るガンプラどれにも言えることなんだけど元のクオリティが高すぎてなんかあんまりこう手を加える場所ないんですよね。突き詰めていけばプロポーション変えたりディテール上げたりいろいろあるんだけどもうそのまま塗装するだけでめちゃくちゃ完成度高いっていう、いやありがたい話。こういうね1日で作る突貫工事やるときとかキットの出来がいいとマジで助かりますね。それにしてもやっぱりこのモノトーン×ハイライトカラーはマジで正義。もう本当に大好物っていうか冷静に考えてこの機体敵サイドにいたら負け確だよねということでこの作品ね少しでもいいなと思ってくださったら高評価チャンネル登録していただけるとめちゃくちゃ嬉しいです。コメントもお待ちしてます。それではねまた次回の動画でお会いしましょう。ラミンでした。